夜の舞浜に来ました。今日これから花火大会をやろうと思います。特大のものが、特大の45連発花火が持ってきてくれましたんで、友達がまずは最初にちっちゃい花火をやります。準備 OK ですか？だから気持ちくない？あれなんでな。飛んできた。走れ、それで走れ、いけいけいけ。綺麗じゃね、めっちゃ。走れ走れ、ゴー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 。あ、来た、こっちだ。最後45連発2人でつければいい。あー、終わっちゃう。45連発の花火を子供たちが打ち上げます。どういう風になるんだか分かりませんけども、じゃあやってください。気をつけてください。こっち硬い。ダイヤルがいい。あ、じゃあこれも。じゃあまず導火線どれ？これはいいや。それ。じゃあ2人でつけよう。いや、早くほらやって。逃げろ止めてる。あ、45連発だから一発で。あちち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 。なんか本物の花火っぽくね、これ。ほら。嘘。もう45連発終わっちゃったの？早くね。じゃあ拍手。はーい。おしまいです。お腹減ってった。